こんにちは。後からしみチャンネルだよ。はは。今日はブラックパール号の紹介をするよ。は。前回紹介したブラックパール号の動画で隠れミッキーが2つあったんだけど、見つけることはできたかな？なんかね、ママ友からね、隠れミッキー全然見つけないってクレームが来ちゃったので、今日は答え合わせからするよ。は？はい、それでは答え合わせです。隠れミッキー1つ目。1つ目は、はい、こちら。今光らせてないんだけど、ここのロゴマークのすぐ右横だよ。右横の砂の形わかるかな？ここが1つ目の隠れミッキー。はい、続いて2つ目。2つ目の隠れミッキーは、よーく見てね。アクリル板の波の模様。はい、ここわかるかな？ここに隠れミッキーがあるよ。少し暗い状態で見てみるよ。1つ目。はい、そして2つ目。2つ目はここでした。みんな分かったかな？はい、そして今回の反戦ボケだけど、こちらにあるアシェットさんから出ているブラックパール号をベースに作ったよ。これちなみに制作期間ってどのぐらいかかったんだっけな？どのぐらいかかったんだっけこれ？大体9年ぐらいですね。9年ぐらいかかってます。9年もかかったのこれ？マジかよ、これすげえな。これ9年もかかったの？これさ、9年もかかったんだらさ、ちょっとさ、改造したとこいっぱいあるだろうからさ、紹介してよ。ああ、いいっすよ。ですね、まずですね、あれですね、どっから説明しようかな、これ。どっから説明する？とりあえず、アクリルのケースね、アクリルのケースは、これ市販のものですね、市販のものを、業者さんに切ってもらって、ミリ単位で、それを自分で、接着剤でくっつけましたね。で、あと土台になっているこのベースの木は、その辺のホームセンターで買ってきて、で、この枠はちょっと自分のアイデアで、船っぽいというか海っぽさを出すのに、面のねロープですね、ロープを買ってきて、見えるかな、真鍮の釘でに1個ずつ打ち付けてって、アクリル板のこのケースが、ずれないようにね作りましたね。で、あと船の裏側も見えるように、向こう側のアクリル一面は鏡の塗装をして、ミラー塗装ですね、して鏡のようにしています。こんな感じです。今ちょっと自分映ってますけど、こんな感じでね作りました。あとね、一番こだわったのは、普通今ちょっとお酒の瓶乗っけちゃってるけど、こういうね台ですよね。台に船乗せて、なんかこういうイメージだよね。こういうイメージ、普通にこういうスタンドに船を乗せるんだけど、ちょっとそれじゃ面白くないなと思って、これ 5mm の厚さのアクリルなんですけど、これを、この船のウォーターラインですね、水のライン、本当はねウォーターラインもうちょっと上だと思うんだけど、とりあえずねこのぐらいのラインでカットして、波の形でというか、ちょっと模様をつけて、LED つけるとね光るようにしてあげて、船をそこに置いたので、下から見るとね宙に浮いてるように見えるんですよね。ちゃんと水に浮いてるように、作ってみましたよ。いいかい、こんな感じの説明で。もうね、大体分かったよ。とりあえずすごいところは分かったけどさ、この船自体もさ、いっぱい改造してあるじゃん。これ何、どこ改造してるの？船はねだいぶやってよこれ、日記。まずね、これ外装関係、外装っていうのか分かんないけど、塗装はね、説明書だとこういう塗装だよね。こういう塗り分けの塗装をしてくださいってなってんだけど、それじゃちょっとリアル感がねえなと思って、本物のね木のね、防腐剤の黒ですねをね塗って、ブラックパルゴっていう名前にふさわしいように、船全体をですね黒く、もちろん帆もね黒く塗りました。だいぶねちょっと海賊船な感じがね出たんじゃないかなって、思いますよ。それで今ねちょっとね明るいんだけど、LED をねいっぱい使って、例えばこのロゴマークもこれね自分で手彫りして字彫りました。で、炎のような揺らぎを制御して、光らせてます。で、何回も紹介してますけど、船のね中もLED いっぱい入ってて、あとこういうねランタン関係も、炎の揺らぎをね再現しています。
あとちょっとね分かりづらいくなっちゃったんだけど、この窓もね本来はこの真鍮の枠をつけて終わりなんだけど、ちょっとねガラス感を出すために薄いプラ板、食品トレイのね蓋についてるようなプラ板をわざわざね全部1枚挟んでます。なのでちょっとねガラス感が少し、出るんですけど、ちょっとね分かりづらいですね。あとさ、この砂みたいなやつあるけどさ、砂は何？砂海で取ってきたの？これ市販の多分ねアクアリウム用とかの砂なんだけど、その砂をね木曜ボンドをね水ですごく薄めてモルタルみたいにしてね、引き詰めたので一応ね固まってるんですよ。これ見たら分かんないけど、これちなみに総額いくらぐらいかかってるの？結構かかったでしょこれ。これはキットはね10万円くらいなんですよ。でそこから勝手に改造いろいろ始めたので LED だったりアクリルだったりっていうのを買ったから、まあ20万までねかかってないんじゃないかな。マジ結構かかってんじゃんね。すごいねこれ。よく作ったねこれ。これね9年もかかってなんか制作したらしいから、ちょっとねその苦労をねスライドショーでもう一回見たいと思います。今日はねこんな感じでやめたいと思うんだけど、これ次回何やんの？次回は軽自動車のエンジンオイルの交換をするので、そちらの紹介をしていきたいと思ってますけど。ほんと、分かったよ。次回はそしたらね軽自動車のエンジンオイルの交換の方をやるみたいなので、そちらの方を皆さん一緒に見ていきましょう。本日もご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録されてない方いらっしゃいましたらぜひしてあげてね。